デュランゴのダウンタウン西部開拓時代の街並みが今も残っている。デュランゴはアメリカ合衆国コロラド州南西部に位置する都市。同州ラプラタ郡の郡庁所在地で、フォーコーナーズと呼ばれる地域の中心都市の一つである。ナバホ族の言語では、キンラニという、人口は15,501人。かつては鉱山の街として栄えたが、 現在では工業はスタで歴史的な街並みを残しアウトドア活動の拠点としても知られる観光都市になっている。もともとこの地はフォーコーナーズと呼ばれる地域一帯に住んでいたネイティブアメリカンのユート族の居留区であった。この居留区は1868年に設立された。1874年ユート族がブルーノット協定に調印しコロラド州南西部のこの地を 白人の入植者に明け渡した。やがて入植者たちは、アニマス川の流域に入植地を作り、農場や牧場を作った。まもなく周囲のサンフアン山地で工業が始まった。1876年、現在のデュランゴの約3キロメートル北にアニマスシティの町が作られた。1880年9月、サンフアン山地の鉱山からの鉱石を積み出すため、 デンバー・アンドリオ・グランデ鉄道がこの地に惹かれた。当初はアニマスシティに駅と事務所が置かれる予定であったが、土地代をめぐって争いとなったため、デンバー・アンドリオ・グランデ鉄道はアニマスシティを避け、その南に拠点となる町を作った。町はメキシコのデュランゴに旅行していた同社の代表、アレクサンダー・ハントが、その元となったスペインの同盟の町にちなんでデュランゴと名付けられた。 デュランゴとはバスク語のウランゴから来た名前で水の町を意味する。現在ではこの二つの同盟の都市は共にデュランゴの姉妹都市になっている。鉄道ができるとアニマスシティの住民はデュランゴへと移り住むようになり、やがてアニマスシティはデュランゴに吸収された。1881年にはデュランゴは町政府を持つ正式な町になった。建物が立ち並ぶようになり、 精錬書も建てられた。1890年代初頭には、デュランゴに電力が通り、街の通りには、路面電車が走り、新聞社もでき、人口2700人を数える街に成長した。デュランゴの位置、デュランゴは、北緯37度16分43秒、整形107度52分17秒、北緯七点二七八六一度、整形百七点八七一三九度、 37.27861-107.87139に位置している。市は、ロッキー山脈の西円サ園、フ不安山地に囲まれたアニマス川沿いに位置する。市の標高は1988メートルである。アメリカが州国統計局によると、デュラン五市の総面積は17.6キロ平方メートルである。市街地は、アニマス川を中心に、 南北約6キロメートル東西約3キロメートルほどに広がっている。ダウンタウンはアニマス川の東岸に位置している。デュランゴは高地にあり、乾燥しているため、気温の年角差、比較差がともに大きい。夏は涼しく、7から8月の平均気温は、摂氏18度、日中でも摂氏27度程度である。夜になると、摂氏10度を切る。 冬は平均で氷点下7度前後、夜は氷点下20度まで下がることもある。降水量は夏季50から7 5ト、mm、ル、冬季25から4 0ト、mm、ル、年間5 0 0、mm、トル程度である。冬には月間1 2トル程度の降雪がある。デュランゴシルバートン狂気鉄道の蒸気機関車かつては、鉱山の町として、また、 周辺の鉱山町へ通ずる鉄道のハブとして栄えたデュランゴであったが現在では観光が市の主産業である。ダウンタウンは西部開拓時代や鉱山町として栄えた時代の歴史的な街並み、歴史的建造物を残しており観光の目玉の一つとなっている。また自然環境に恵まれたデュランゴはアウトドア活動の拠点でもある。 市内を流れるアニマス川は釣り、イカダでの川下り、火薬、カヌーのメッカである。また、周辺の山々では、ハイキング、マウンテンバイク、ロッククライミング、狩りが盛んである。周辺に5つのスキー場を有し、ゴルフも楽しめるなど、リゾートとしての要素もある。デュランゴは西約 56km に位置するメサベルデ国立公園への玄関口の一つでもある。 メサベルで国立公園は岩壁をくり抜いて作られた、プエブロの集合住居跡で、ユネスコの世界遺産にも登録されている。また、デュランゴは、かつて金、銀の鉱山町として栄え、現在も、生きた、博物館として、観光客を集めるシルバートンへの玄関口でもある。デュランゴとシルバートンとの間には、デュランゴシルバートン狂気鉄道が通っている。 期間9 1 4ト、mm、ルのこの鉄道はもともとは1881年に金、銀行席の運搬用に開通したものである。しかし現在ではもっぱら観光用の鉄道として蒸気機関車に牽引された客車がサンフアン山地の断崖絶壁を走っている。デュランゴおよびコロラド州南西部の玄関口となる空港は市の南東約1 6トルに位置するデュランゴ。 ラプラタ軍空港である。同空港には、ユナイテッド航空、デルタ航空、US Airways の定期便が発着する。デュランゴの中心部では、国道1 6十号線と国道5 5十号線が交わる。国道1 6十号線は、オールドスパニッシュトレールと呼ばれている。かつて、スペイン植民地時代には、この道は、ヌエポメヒコの首都サンタフェとロサンゼルスとを結んだ。 重要な交易路であった。一方、国道550号線は、デュランゴより北、峠の町お礼までの区間では、ミリオンダラーハイウェイと呼ばれている。ミリオンダラーハイウェイは途中シルバートンを通る。デュランゴより南では、同国道は一部で高速道路規格の4、車線道路となっており、週間高速道路に恵まれないデュランゴにとっては、重要な道路となっている。 この高規格の国道は、南東、約 280km に位置するアルバカーキへと、通じている。グレーハウンドと提携している T N、TNM&O 社のバスがアルバカーキと、グランドジャンクションを結んで、国道555線上を走っている。このバスは、アルバカーキ行き、グランドジャンクション行き、それぞれ1日1便ずつが、運行されており、デュラン後にも停車する。 以下は2000年の国勢調査における人口統計データである。基礎データ人、種別人口構生年齢別人口構生世帯と家族収入と家計、デュラン後は同盟の以下に都市と姉妹都市提携を結んでいる。ありがとうございます。